奈良県天理市には日本最古の道と言われる山の辺の道、日本最古の神社の一つと言われる磯の神神宮をはじめ、旧石器時代からの遺跡や古墳群などが散在し、古代のロマンを求めて季節を問わず多くの観光客が訪れています。そんな天理市の魅力の一つに天理教教会本部とその関連施設があるのですが、今まであまり広報されておらず、その魅力をご存知でない方が多いのではないかと思います。そこでこの動画では天理市周辺を観光する際に押さえておきたい天理教教会本部とその関連施設をご紹介したいと思います。改めましてこんにちは。岐阜県岐阜市にあります天理教濃秘文教会の会長を務めております吉福成人と申します。それでは早速ご紹介していきたいと思います。まず一つ目にご紹介するのは天理教教会本部です。天理駅から天理本通り商店街を通り抜けた左側に見えるのが天理教教会本部です。天理駅から山の辺の道に向かう途中にありますので、大きな建物だなぁと思いながら通り過ぎた経験があるという方も多くいらっしゃるのではないかと思います。実はこの天理教教会本部の建物には信者ではない方でも自由にお入りいただけます。しかも拝観料などはありません。この大きな木造建築の中だけでも一見の価値があります。さらに神殿の奥には教祖殿、祖霊殿という建物があり、それらは全長約800メートルの回廊でつながっています。この回廊の内側は東京ドームがすっぽりと入るくらいの大きさです。また神殿周辺の敷地は電線などは地下を通してあるので非常に空が広く開放感があります。ぜひ天理に訪れた際は天理教教会本部にもご参拝いただき、この広い木造建築の雰囲気を味わっていただいたらと思います。なお天理教教会本部のインフォメーションセンターにお立ち寄りいただきますと、案内チラシなどが無料でもらえますし、神殿、教祖殿、祖霊殿をさらに詳しく説明しながら案内してくれるガイドも無料でお願いすることができます。また事前にお申し込みをしていただくことで、英語、中国語、韓国語、ポルトガル語、スペイン語など様々な言語での案内も可能です。興味のある方はぜひ概要欄の私の連絡先までご連絡をいただけたらと思います。二つ目にご紹介するのは天理三光館です。天理教教会本部の南側正面から南の方角を見ると瓦葺きの大きな建物が見えます。これは親里館と呼ばれる建物群で、天理教教会本部の神殿を取り囲むように建てられています。この親里館の一部、南雨一棟と呼ばれる建物に天理三光館が入っています。天理三光館は天理大学附属の博物館で、主に世界各地の生活文化資料や考古美術資料などが展示されています。入館料は500円です。展示の解説を聞くことができる音声ガイドを無料で借りることができ、日本語、英語、韓国語、中国語、視覚障害者用の6種類が用意されています。詳細は概要欄に天理三光館のホームページの URL を貼り付けておきますので、そちらをご確認ください。3つ目にご紹介するのは天理図書館です。天理図書館は天理大学蘇我の内キャンパス内にある図書館で、15歳以上の方であればどなたでも利用することができます。昭和5年に竣工した現在の建物は、東京大学の安田講堂の設計にも関わった京都帝国大学の助教授で建築構造工学者の伴静雄らが設計したもので、令和5年2月27日に国の登録有形文化財に登録されました。外観のデザインの一部は旧帝国ホテルを手掛けたアメリカの著名な建築家の形式を参考にしたのだそうで、内装は
ハリーポッターの映画に出てくるようなモダンな西洋風建築となっています。90年以上も前に作られた重厚な調度品が今も現役で使用されており、閲覧室では当時の椅子に座って本を読むこともできます。天理図書館は多くの国宝や重要文化財などを所蔵していますが、その精巧なレプリカや一部本物を展示している展示室があります。この展示室は一般には公開されていないのですが、ある方法でご覧いただくことが可能となる場合があります。興味がある方は私までご連絡いただけたらと思います。4つ目にご紹介するのは天理教基礎講座です。インターネットの発達や人工知能の登場により目まぐるしく変化する現代、将来が不安になったり、これからどう生きていけばよいのかと悩んでいる方が多いと言われています。また日常生活の中で人間関係など様々な悩みを抱えている方も多いのではないでしょうか。だからといって宗教などの組織には所属したくない、そういった方にお勧めしたいのが天理教基礎講座です。天理教基礎講座では天理教の教えを知らない方に天理教の基本的な教えをご紹介するとともに、その教えをどのように日常生活に生かしたらよいのかを講師自身の実例を交えながら分かりやすく聞かせてもらえる90分の講座です。天理教基礎講座は平日は午後1時半からの開催ですが、前日の午前中までに事前申し込みが必要です。土日祝日は午前9時半からと午後1時半からの2回開催されており、事前予約なしでも受講が可能です。詳しくは概要欄に天理教基礎講座のホームページの URL を貼っておきますので、ご確認をお願いいたします。この他にも天理教教祖の生涯を20分程度に分かりやすくまとめたアニメーションを視聴することができる親里シアターや、天理教教祖が実際に生活した建物を移築保存している記念建物など、天理教教会本部にはたくさんの見どころがあります。また天理スタミナラーメンやたまちゃんうどん、ジャンボたこ焼きなどのご当地グルメもたくさんあります。私は多くの方々にこの天理教教会本部の魅力を知っていただきたいという思いから、天理教本部ツアーを実費で企画ご案内しています。興味のある方はぜひご連絡ください。最後に私の天理教本部ツアーにご参加いただいた方々の感想などをご覧いただきながら、この動画を終わりにしたいと思います。最後までご視聴くださりありがとうございました。